食品の保存に使うラップとアルミホイル、なんとなく使ってませんか？この2つには明確な使い分けがあるんです。ラップは水分の蒸発を防ぐのが得意。湿気を保ちたい野菜やご飯の保存、電子レンジ加熱に適しています。アルミホイルは光と熱を遮断反射するのが得意。肉や魚の酸化や変色を防ぐ冷凍保存、オーブンでの加熱に適しています。目的によって使い分けることで食品の鮮度を最大化できます。知ってるとちょっと得する話、毎日紹介しています。気になったら他の動画もご覧ください。